断水幽館、両羅禁衆。美人のために私はもっと綺麗になりますよ。この綺麗な羽がなくなってしまったら、美人の視線が私を追ってくれるでしょうか。クジャク盗難費は悲しい物語ですよね。私たちの人生も同じ結末になるでしょうか。雪山に住まいし金の巧妙者、小薬福馬。花の香りを感じたくば、まずは礼を尽くすべきですよね。私が凱旋したら、美人はお花を持って出迎えてくださいね。おや、今まさに美人を思って憂いていたところでした。お会いできて嬉しいです。美人、早く起きてください。出ないとこの羽でくすぐってしまいますよ。そろそろお休みになりますか？ではこの羽線で美人を仰いで差し上げましょう。いかがです？クジャク明王は神であり魔でもあると言われていますが、私は神か、それとも魔でしょうか？美人はどう思われますか？私の髪にクジャクの羽をつけてくださるのですね。美人とは本当に心が通じ合っていますね。古来よりかぐわしい香りの花を美人に贈るべしと言います。目の前に美人がいますね。でしたら私は勇んで花を探しますよ。綺麗な羽も花も美人には不要なのですね。それは私自身を求めてくださっているということ。美人への憐憫の情はクジャクが花を惜しむ気持ちに似ていますね。宝石の時、雪山南面、雨金曜クジャクをおひに中。最近になって気づいたことがあります。それは花と羽がどれほど貴重であっても美人の半分にも及ばないということです。私がみんなに羽を広げるクジャクのように見えると、たとえどう見えても私は美人だけに尾羽を広げるクジャクですからね。私の香りが以前と違いますか？美人、もっと私に近づいて確かめてみてください。この花の香りのせいか、それとこの二本の羽はもともと一対なのですよ。この羽のように私と美人も一対でありたいですね。